ですね、まあ、優勝を目指してた分、今日本にいるっていうのは本当に悔しいですし、まあ、個人としても、自分のところだっていう思いがやっぱりあるので、本当にいいチームだった分すごい楽しいというか、みんなと戦える時間はすごい楽しかったですけど、やっぱり負けて帰ってきてしまったことで、大会自体は本当に悔しいものになってしまったので、またこの悔しさを取り返せるように頑張りたいなと思います。まあ、現地だったり日本から応援してくださった皆さん、本当に力になりました。ありがとうございました。皆さんからいただいた声援を胸に刻んで、これからも自分のサッカー人生を実りあるものにしていきたいと思います。本当にありがとうございました。